15cmくらいですかね。取れるか。ありがとう。いや、今日は入れ食いですね。今日使ってるフライは14番のカーブフックですね。ここにダーク系のボディとで、パラシュートにしてあります。で、これボディの方なんですけど、ちょっとキラキラ光るナイロン製の素材を軽く巻いて、ちょっと水中の中でも目立つような感じにしてあるので、
近く流れれば、魚は何かしら反応してくれるようなくらいでやってみてます。もう立て続け、これ入景ポイントにすぐに2匹上がったんで、これちょっと今日はこのまま使い続けてやっていきたいと思います。センチぐらいですかね。20センチないか、17センチかぐらいの山です。よし、ありがとう。流れが大きいですね。中央の右の流れのところから出てくれました。カップできた。釣れました、やっぱり。あ、ごめん。
ごめんな、ありがとう。出るか。はい。さあね。20センチぐらい、だいたいアベレージサイズなんでしょうね、これが。ごめんな。お、出た。出たかな。ありがとう。やっぱりこの時期はそんなところでガンガン出てきてくれますね。うわぁ、マジかよ。ダメかな。釣れたー。あ、外れた。あー、くそ。おっと。たっぷり飲まれるな。よいしょ。うわ、いけるか。うん、ありがとう。ちびちゃんです。ちびちゃんですねか。でも15センチぐらいはありそうですね。よし。よいしょ。ちょっと痩せてますね。うん。よし。はい。ありがとう。
匹だ。おお、はい、やり釣れました。ごめんごめん。引っかかってんだ。20、多分尺ないな。前と同じ泣き尺かな。28センチか29センチってところだと思います。ちょっと体に傷があるのかな。いやー、いいサイズ。じゃあ話したいと思います。ありがとう。キク。よいしょ。下にお願いね。はい、ありがとう。やっぱりフライなんだろうな。よいしょ。あれ、いいサイズなんでしょうかね、これ。15、6センチ。釣れた。 OK、 ありがとう。はい、これよく釣れますね。こんな感じなんですよね。